もう少し体を前に倒してくださいうーんこれが限界だよここれでも最初より柔らかくなってきたよね体の柔軟性は毎日の積み重ねが大事だからね家でもお風呂上がりにストレッチするといいかもよデリビチは体柔らかいよねやっぱりバレエやってたからかな 確かに普段から姿勢もいいし動きもしなやかよね私も風呂上がりのストレッチ習慣にしようかしらみん,なみんな見て見てかよちんも結構柔らかくなってきたんだよ、うん、ピンピんちゃん背中に座られちゃうとさすがにちょっと重いよ <laughs> みんな毎日の練習の成果が出てるよね私も体力がついてきたって実感して が重要だからねニコニーは足より重いものなんて持てないけどその割にはこの前大きな買い物袋を持って歩いてる姿を見たような気がするわりんも見たにゃおっちの買い出しお手伝いしてるんだよね偉いにゃ買い出しとかそういうのはニコニーにはないから毎日兄弟のために料理なんてしてないんだからね ニコっちは案外家庭的なところあるよねこの前の調理実習大活躍やったねすごく手際が良くてびっくりしちゃったわ味も盛り付けもとっても良かったわよねニコちゃんすごい特に思ってるよねさすがスクールアイドル研究部の部長だよ<ん>そこはあまり関係ないような気もしますがニコは意外と頼もしいところがありますね ニコちゃんの手料理絶対おいしいよね白いご飯に合いそう合宿をやるときにはニコちゃんにお料理をお願いしたいにゃリンもお手伝いするにゃちょっと何で私が料理担当って決まってるのよまあニコニーの手料理がどうしても食べたいっていうなら仕方ないわね <laughs> これからどんどん暖かくなるから。 合宿の計画も立てたいな春になって日が長くなったからすぐに帰っちゃうのがもったいないわねうんうんおっきなショッピングモールにお買い物に行きたいなあって思ったけどお小遣い使っちゃったんだったパンばかり買っているからですよもっと計画的に使わないと大きなショッピングモールでウィンドウショッピングも楽しそうだけど。 せっかく遠出するならもっと計画的にしないそうだね私もお小遣いそんなに持ってきてないしあでもみんなでお出かけはしたいないいお天気だしじゃあみんなで秋葉を散策するのはどう足腰も鍛えられるし一石二鳥じゃないかしら完成今日は暖かいし絶好のお散歩日和だよねうーん 行きます小鳥ちゃん、何かあったアルバイト先でオープン作業の人手が足りなくなっちゃったみたいみんなとお出かけしたかったんだけど困ってる